はい、ご視聴いただきましてありがとうございます。鉄道旅行推進協議会代表古谷です。本動画撮影並びに編集を担当いたしております。阪急嵐山駅の駅前広場でございます。外観ですね。予定を変更して阪急電鉄を送り出しております。もう本当乗らないでくださいね、京都市へなんて。駅外観です。まあ少々この時は怒りが怒り浸透状態でございまして、まあ京都市へ乗らないでくださいと言ったのは間違いなくその当時の本音でございます。地域別担当、あの名前担当は地域別担当につきましては、まあもう元京都市民の自体をもう削減いたしておりますので、現在は広報とかそっちの方の人間しか今は残っておりません。あとまあ肖像権に廃墟している関係上観光者じゃないんで、ところどころプツッと出てますので、地声のコメントの方がもう、あ、地声のコメントっていうのはあの動画撮影をしながらナレーションをまあ入れているものになります。まあ冷静さを欠いていたのは事実で、まあ、それは反省点としては挙げられるんですが、まあ、それだけまあ京都市営地下鉄烏丸線の件は今なお引きずっているのは確かでございまして、この点に関しましては本当にあの動画を見てくださっている方、まあ視聴者さんのご協力とかご援助、これは本当に必要なことなだと思っていますし、もちろんコミュニケーションを図りながらそういった関係を築いていくのもまた重要であると私は考えております。もちろん京都市交通局の方が、あの私の方にあの、まあ、昔ながらの話を持ってきていただける分には全然構わないですし、それを断ることもありません。ただ当時は相当怒り浸透だったのは事実でございます。もう駅名表、はい、駅名表です。あの、まあ、航空観光地だと分かるわけで、まあ自分は立ってるだけですけどね、まあどうせ日も落ちますしこのまま戻ってしまうかなと思いますけど、でもね、神戸と京都同じ町、同じ穴の町なんですね、本当。6300系車内です。こんな感じになってますね。はい、それではあのご視聴いただきましてありがとうございました。愚痴にも付き合っていただきありがとうございました。この動画が良かったいいなと思ったらグッドボタン、あとチャンネル登録もお願いします。この後動画続きありますので、そちらもよろしくお願いいたします。コメントもお待ちしております。失礼いたします。